そのしばらくはあのフリーランスで少しずつ新規開拓していくっていう感じ、うん、そうですね。で結局その派遣を辞めた後に、うん、就職活動はしたんですけど、うん、まあ、いいのもあまりなっていうかな、うん、ピンというのも見つからないし、うんうん、自分もそこまで真剣になれなかったんですよね、うん、で、あ、まあ、じゃあとりあえずこのままフリーランスでやってみて、うん、食べられなくなったらまた真剣に探そうって思って、うんうん、そのとりあえずで、うん、それが2005年だったんですけど、うん、それで17年ぐらい来たって感じ、うん、とりあえずが17年、すごいやってみようって思ったらこのまま来ちゃったみたいな感じで、その間バキさんあれでしょ、ずっとエージェントさん経由でしょ、直であんまり仕事ってされてない。そうですね、その時期にもよるんですけれども、うん、まあどんなにあの、まあ、時間もあるんですけど、エージェントさんがほぼほぼですね、うんうん、ほとんどですね。なんかよくあの私も 100% エージェントさんなんだけど、あのクライアントさん直だと割と営業とかね、うんうん、積極的に営業してみたいな話になるじゃないですか、うん、だけどエージェント経由で営業ってどうやっていいのって多分疑問に思ってる人がいるんじゃないかなと思うんだけど、牧さん的に、まあ、営業っていう言い方がいいのかわからないけど、なんか工夫してることってあるんですか？もう本当にそれを言うと私の一番大きな課題は営業なんですけどいやでもそのなんとなくが17年続いてるってすごいなと思ってていつも言ってるね、そういうふうにね。基本的にやっぱり新規開拓はしてますね、うん、そう、新規開拓するときってどうやって探すんですか、うん、そのさっき言った翻訳ディレクトリーって、まあ、いろいろ賛否両論はありますけれども、うん、特にそのドイツ語とかだと、うん、いきなりうちは普段ドイツ語の案件はやってないけれども、いきなり来ちゃったとか、うん、でまたドイツ語の翻訳さん少ないのに、うん、ちょっとたくさん来ちゃったっていう時に、うん、突発的にそういうお声がかかりやすいんですよね、うん、あ、プロジェクトが発生したりとかね。そうなんですよ。でそれでお仕事をいただいて、うん、未だに続いている会社も何社かあります。あ、じゃあそれは、翻訳したディレクトリーに登録してるマキさんに声がかかったというよりも、そこに出てる求人に応募して、あのそこで両方声かけてもらって、ディレクトリーのリストを見て連絡が来て、うん、でトライアルを受けて、うんうん、でその気に入ってもらったらそのプロジェクトが終わった後もお仕事くださいます、うん、であのその今続いてる会社はもう多分全部、うん、じゃあ英語もやってくれないっていう感じで、もともとドイツ語のお仕事を受けたんですけど、うん、英語もいただくようになったっていうところが多いですね、うん、であとはやっぱりそのさっき言ったようにもうあのそういう翻訳辞典とか、うん、あの通本ジャーナルとかの後ろに出てるリストをもうしょっちゅう見て、うんうん、でネットで確認して、うん、その会社とか見て評判も見たりとか、うんうん、して応募してっていうのを割と繰り返してる感じですね、うんうん、地道ですね。地道な活動大事ですよね、うん、そうそうそう。でその間にやっぱりレートも少しずつ上げてきた感じですか？そうですね、レートは結局その営業っていう時に例えば今登録してる翻訳会社さんから、うん、お仕事がやっぱり来なくなってきた時に、うんうん、どうするかっていうところもあると思うんですけど、うん、そこ私はちょっと割と弱い部分もあって、うん、で今手が空いてますって声を、うん、最近はたまにかけるようにはしたんですよ、うん、っていうのもちょっと大きなプロジェクトで2年ぐらいほとんど受けられないっていうのがあると疎遠、うん、になるので、うん、それが終わった後に、はいはい、プロジェクトが終わりましたのでまた何かあったらよろしくお願いします、うん、ってメロ本当にこの翻訳者さんまだ仕事してんのかなって思われちゃうとね。そうそうそう、断り続けていると、うん、もううちのはやる気ないんだなってなのでこういうしばらく断ってたとこだと、うん、断るときにも行きたいんですけど、うん、いついつまでプロジェクトでとか、うんうん、終わった後に終わりましたって連絡するときもありますし、うん、でその時にここに連絡しようかなって思って、うん、でもここのレートでもう一回仕事が来て嬉しいかなって考えて、そう、それそうなんですよ。それここはレートはいまいちだけど例えばコーディネーターさんとお仕事がしやすいとか、うんうん、自分の好きな、案件がよく来るとか、うん、あとその
請求書とかそういった作業を全くしなくてよくて、うん、もうそのエージェントさんに頼みたい、うん、なんていうのことを全部やってくれる、うんうん、っていう会社だったら多少レートは目をつぶっても、うん、やっぱり長く関係を築きたいと思いますし、はいはい、そうじゃないとこだと、うんまあ、ここにちょっと手が空きましたと声をかけるぐらいだったら新規を開拓しようみたいな、うんうん、で新規開拓するときはやっぱり、うん、あの上げたレートで開拓をするので、うんレートの上げ方としては新規開拓で上げていくのと、うん、あと既存の会社さんでもお願いしてあげてもらうことはあります、うんうんうん、なんかほらあんまり上げすぎると仕事来なくなっちゃったりするじゃないですか。そうなんですよね、難しいですよね。ねえ、うん、私もそれで失敗したことあるから、うん、私もなんかあの、うん、来ないとこはあとその会社の方針としてその、うん、こっちのレートはそこの周りの話をなんとなく聞いていて私も決して高くはないんですけど、うん、あの会社にしてはもらってるのかなって思うときに、うんうん、その会社さんがその安い方の人に頼むの方に力を入れ始めた。あ、うん、安くてそこそこのクオリティ出してくれる人でしょ。まあそういう意味で言うと例えば私はコスパが悪いって思われたのかもしれない。あ、私が例えばあと 1,2 円安ければ頼んでくれたかもしれないのもあるので、うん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 すごくなんだろう難しいですよね。難しい、うん、難しいです。だから最近連絡来ないのは私のレートのせいなのか、うん、あの私のことを忘れてただけなのか。そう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 。それである程度そのコーディネーターさんと人間関係できてる場合は私は聞いちゃうんですよ。あ、そうか。あのレート高いから来ないんですか、うん、それとも私ができる案件が最近少ないんですかとか、うん、ぶっちゃけ聞くと、まあ、結構教えてくれるんで、うん、松本さんちょっとレート上げたんで来なくなっちゃったんですって言われたこともあったんで、その時はちょっとやっぱり最初よりは上げてもらったけど下げてもらったんですよ、うん、そこのさっき牧さんが本当におっしゃってたようなレートはそんなに高くないけど仕事のしやすい会社だったん で案件もたくさんあったから、それでやっぱりレートちょっと下げたらやっぱり来始めたので、うん、まあ、レート上げる時も一人よがりでパンパン上げてもしょうがないなっていうのはすごくあったので、うん、そうなんか既存、うん会社に頼むときは一応私は今他ではこのぐらいでお願いしているので希望としてはこのぐらいにしてほしいけども、うんうん、難しかったら、うん、まあ、ご相談くださいみたいな感じで、うんうん、そしたらあの前にそのドイツ語と英語両方いっぺんにレート上げを要求した会社があって、うん、ドイツ語は私のいいねで上げてくださったんですけども、うん、英語は希望はいくらだけれども難しかったらその一歩下でって言ったらその一歩下でまとまったんですよ、うん、でもその一歩下でもそれまでよりは少しは上がってるの で、うん、で英語の方はちょっと競争が厳しいので、うん、ここでお願いしますみたいな感じがあったので、うん、一応そのここ、まあ、人によってはこれ以下はやりませんって言うって方もいらっしゃいますし、うんうん、私もその翻訳会社さんによってここだったらこの値段以下ならやらないうんうん、ありますし、ここだったら、うん、まあ、譲歩してもいいからお仕事をもらう方にかけるっていうのはやっぱりケースバイケースですよね、うん、いや本当にそうですね、うんうん、全部のエージェントさんに同じように接してるわけではないので、私もマキさんと全く一緒で、うん、もうここより低いレートは受けないので、それ以上の時だけ声かけてくださいって伝えるエージェントさんもあれば、やっぱりこうとても人間関係がもうすでにできていて開けてほしい場合は、さっきマキさんがおっしゃったような形で、うん、開けてほしいなっていう、なんていうの、うん、決してこうこっちから上から言うんじゃなくって、お互い、まあ、向こうもコーディネーターさんの方も、まあ、ご自分が予算管理されてるわけじゃないと思うので、いろいろ事情があるでしょうから、そういうこうなんていうのかな、やり取りもすごく大事なのかなって。割と杓子定規にメールパンって出しちゃう人いるじゃないですか、うんうん、それはちょっとどうかなと思うので、で例えばその会社さんによっても、うん、その予算があるプロジェクトとないものが うん、ありますよね。これだと例えばこういう理由で、私が割とシリーズものをずっとやってたりとかしても、うんうん、前回はこういうのですごく大変だったので、うん、いくらまで上げてほしいけど、お客さんの予算があったら相談してくださいみたいな感じで、うんうんうん、でまあ、お客さんはここまでみたいな感じ言ってくださるとき言ってくださるので、そしたらじゃあ私はここまで、うんうん、
そういう感じで話し合って決めるときもあります、うんうんうん。やっぱりケースバイケースですね。うんうん、なるほどね。で、マキさん、私、今日すごく話聞きたかったんだけど、このタイミングでゲストに来ていただいて、非常に私は嬉しいというのは、いや、最近なんか当初の予定だったら違ってたそうだよね。そう、全然違ったの。ね、ちょっと事情があって伸びたんですよね。うん、2ヶ月ぐらいね。で、最近、マキさんが日本翻訳連盟の JTF の理事になられて、もう私はものすごく嬉しい。絶対テリーさんもめちゃくちゃ嬉しいと思うんだけど、うん、ブログにも書いてらっしゃったからね。そうそう。その JTF との関わりもちょっと聞いてみたいなと思って、いつ頃からその関係というか関わり始めたんですか？そうですね。関係というか、初めて翻訳祭行ったのは本当にそれこそ2006年とかくらい。うん。確かその2005年にフリーランスになって、多分、うん、翌年ぐらいから、うん、まだその時、そう、その時にいくつか大きめのイベントに行ったんですよね。で、うん、翻訳フォーラムとか、うん、あと翻訳祭もちょうどその時に、ミクシーの方でワッカイさんが翻訳祭っていうのがあります。井口さん、あ、ミクシー、ミクシーの翻訳者、あれだとフォーラムですかね、わかんないですけど、はいはい、グループみたいなところで、うん、翻訳祭がありますっていう、うん、その井口さん理事されてて、うん、それで初めてじゃんと思って行ったんですけれども、うん、その時がまだ、うん、アルカディアの前で多分マツダホールダムの時代だったと思うんですけど、で翻訳、私翻訳祭その時何聞いたかほとんど覚えてないんですけれども、うん、懇親会に行って、でもちろん井ノ口さんにありがとうございましたってお話、うん、ご挨拶しに行ったんですけど、うん、お忙しい方でひっきりなしにいろんな方が挨拶に来て、誰も知り合いがいなくて、うん、その後ずっとなんか壁の方に立ってわかる、なんかもう無理って思って、私も1回目そうだったもんそれで翻訳祭はその後ずっと結構ちょくちょくほとんど毎年のように言ってたんですけど、うん、懇親会はもうそれから二度と行かなかったそれからかなり長い間行かなかったそうなんだめちゃくちゃわかるわ。でなんかすごい懇親会はつらかった、もうん、わかる、壁にくっついてたとか、なんかね、私多分ね、翻訳祭じゃなくてフォーラムの懇親会に行ったんだけどね、うん、その時はね、確か井ノ口さんとかテリーさんとか帽子屋さんがいて、一人の人は声かけてくれたら紹介するからねって言ってくれるんだけど、その3人に声かけられない、もうすでに。だからもうずっと一人で壁にくっついてて、二度と来るもんかってすごいその時は。ごめんね、テリーさん。翻訳フォーラムのやっぱり、うん、最初に行った時はまだ本当に人数が少なくて、うん、でその後結構2010年代に入ってからかな、結構大がかりなのがあった時に、うん、初めてテリーさんに会って、そうそうそう、うん、でテリーさんと松田さんに、うん、SNS やってるとか言われてで Facebook は私そのドイツの友達が多かったので、当時、うん、日本人はミクシーで、海外の人は Facebook って感じで、うん、アカウントはあったんですけど、なんかもうウォールとか何していいか分かんないみたいな感じで放置してたんですよね、うんうん、Facebook ちゃんと運用しなきゃダメだよってすごく言われて、うん、それで Facebook も運用始めて、うん、でそのあたりから徐々に、うん、もうちょっとこじんまりした集まりにも出るようになったんですけど、うん、なんかやっぱりそのあたりでまだドイツ語が多かったので、うん、なんか英語の翻訳者さんとは分かり合えないみたいに思った時期があるなのでなかなか割とずっと隅っこにいた感じでしたね、うん、でも毎年翻訳祭には行ってたんですね。私は、毎年ではないけどかなり行ってましたね、うんうん、そうですね。で、うん、そうですね、その後2016年かな、うん、に登壇をしないかとテリーさんに声をかけていただいて、おそうおおとか言ってる。で、テーマは何で登壇されたの？翻訳者に聞きたいこと、翻訳会社に聞きたいことって、翻訳会社のコーディネーターさん2人と翻訳者さん、うん、じゃあ翻訳者2人と、うん、テリーさんとかな、うん、で、登壇することになったんですよ。うん、
で多分私がそのいつもガンガン喋ってるので、うん、この人だったら翻訳会社の人にもガンガン言えるだろうって選ばれたんだと思うんですけど、うんうん、多分基本的に私その理事に関しても全てそこだと思うんですよね、うん、そこから始まり割と気にせず、うん、なんだろう、冷凍の話とかなかなか言えないんですけど、うん、そういうところでは割と言ったことを言う。だってマキさんほら私翻訳祭の、ね、実行委員を去年も今年もやらせてもらってるんだけど、実行委員会に今年もね去年もアドバイザーとして来てくださって、そう言いたいなって思ってる時に言ってくれるの、マキさんが全部すごい存在がありがたいのなのでその割とあんまりなんだろう、一応そういう対等の場、例えば私、うん、自分のお金をあげてくださいっていうのはなかなか言えないところが弱いんですけどその翻訳者の一意見として、うん、だったら言えるんです、うんうんうん、なのでそれでその時に登壇をさせていただいて、うん、でその後からボランティア、当時は翻訳祭でボランティアを募集していたので、うん